こんにちは、お名前は何ですか？坂口、坂口からの研修は何ですか？ポメラニアンとハスキーのボンスキー。坂口くんめちゃくちゃ目が綺麗ですね。坂口くんなんか特技とかあったりします？クロス。すごい。賢い。両方タッチ。両方タッチ。はい。いないいない。いないいない。ば。はい、もう一回いないいない。ば。いや、かわいい。坂口くん、じゃあ今日はお忙しい中インタビュー受けていただいてありがとうございました。